こんにちは、ブルーフォースです。ということで、マリオストーリー続きやっていきましょう。ちょっとなんか前回は後半の方、ダラダラとしてしまって失礼しました。はい。まあ、おー、なんか復活してる。セーブポイントまで行ったら復活してる。仕方がないので爆発させておきましょう。ドーン。待って、ホワイトガモンと戦うの超めんどくさいから、もーっとめんどくせえことが起こってやがる。マジかよ、キンキンに冷えてやがんな。どうしよっかなー。そうなると、まあ、もう間もなく進化するし、はぁ、ギリチレーバウン。あ、ちょっと待って、あ、ギリギリ、マジか、ギリチョップじゃねえか。じゃあ、仕方がないね。ふいー、あっち。ちょっと季節外れのね、さつまいもを丸めた、さつまいもを、ふかして、で、なんだっけ。あ、で、細かく砕いて、で、丸めたお団子食べてます。飛んでくるんかーい！びっくりしたわ、今。で、これ普通にあれなんか、ピンキーアタックなのかな？ちょっと見てみたいから、あえて残しておこう。うん。あ、進化したね、普通に。よいしょ。で、このあったかいお芋にね、やっぱり、コーヒーが、アイスコーヒーが合うわ。あ、やっぱそうだね。うん。で、ピンキーアタックってあれだよね。普通のボムヘイはさ、なんかさ、謎の身軽さをアピールしてさ、ピョンと飛んでくるタイプだけど、ピンキーはあれなんだね。普通に体ごとアタックしてくるんだもんね。よし、オッケー。で、これなんだっけ？じゃあね、3回アイテム。マリオの番、3回アイテムを使える。どうしたらいいんだろう。じゃあ、ストーン帽子かぶって、で、ビリビリキノコ食べて、ほんで、攻撃だけ仕掛けるみたいな。鬼畜の修行だよね。よし、じゃあ、くるっと回って回転していって、で、どうしよっかな。今回多分ボスまで行けるでしょ。で、ボスの時間が、まあ20分とか切るようだったら危ないんですね。だったらもう普通にあれ行こうか。あれってなんだ。あと、ピーチ姫。あれでも今回ってピーチ姫あんのかな。あ、違う違う、赤切っていいんで、間違いない。じゃあ、戻ります。ピーチ姫のパートはあんのかな？だってピーチ姫のパートやったってもうね、パラソル持ってるし、じゃあパラソル持っててももう、住みごないってか、なんかカメッコおばばが、いいひひひひひ。私の氷で魂まで凍らせてやろうかねーとかさ、ん？で、私の炎で炎まで焼いてやるとかいうやつがいるのにさ、うん。あ、違う、こっちか。おちゅ、ドあれ行かない。What's happen? こっちに行ったらいいのかな？あれ？ちょっと、向いてる方向しか行かないのか、これは。ん？あー、そういうことか。謎を解かなければ、進むことはできましん。で、向いてる方向にしか進ませることができないと。うまくできてるな。これは、うまいな。これは本当にうまいですね。謎を解かなければ、開きましーって、ザーバー見さらせーってか、はい、くるくる。その程度で謎とか言うな。お前らに比べたらゼルダの伝説がいかに難しい謎解きかっていうね。はい、オッケー行きましょう。ピープープー、ピープープー、ティルリリン、ハートのかけら、ドーン。ごめん、ペラペラやったわ。ペラやったわ。そしたらツインモルドと戦わなきゃ、あ、もうずらしたのにあれなんだ。一回開けたら、普通にずーっと階段残っててくれる優しい仕様なんだね。ということで、ペロッと登って、進化したばっかりだからいいか。進化ってかレベルアップだな。よし、じゃあ行くかー。星のせい、こんなところまで来るのはダブリだー。もっと神秘的な声の方がいい？やっぱクリスター、神殿やからな。うん。さあ、ところでお前どうやって目玉ついてんの？こいつの実態どうなってんだ？ん？マリオだね。どこかやってきたか。おじいさんを助けに来たのだろうか。そっぱいかんぞ。こんにちは。僕、クッパ様、マリオのコール付けをプレゼントして差し上げるのだ。あは。おう。なんか最初から全部あるのか。ああ、じゃあ次々じゃ。ああ、じゃあ貫きジャンプとかにしてくればよかった。うわー、めっちゃやり直して。とりあえずパラレラ。潜り込んだやつだよ。6の2。オプションを吸い込んで吐き出してくるよ。その時の攻撃力は4だ。オプションの数だけ連続して。あと、ワリを凍らせちゃうこともある。HP が少なくなると分身してくる。その時の分身。はぁ、あ、はぁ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 。オッケーです。あ、ちょっと待って。しまったなぁ。まあ、やばくなったら敵避けるでもつければいいか。
とりあえず、こいつを3回ぶちかませるっていうのだけあるかみで、オプションは確かあの攻撃力が3、HP が1だったはずだから、これ、オプションを生み出すっていうので一旦使ったりするのかなということで、くるくる、ヒュー。あ、なんか消えるというよりはただの石ころになるんだ。さすが魔法使いってやつですね。ヒュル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 。何？お前はそれがないと何もかも攻撃ができないっていうタイプなのか？じゃあ、どうしようかな。全体を攻撃する。オプクとかの方がいいのかな。パレッタでもいいのか。まあ、でも、オプクルか。オプクル、オプクっとこう。オプクっとこう。ということで、じゃあもう一回やりましょう。はい、キュート。オプションがあったらめんどくさいからね。ってことで、くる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 。油断するとここで負けちゃうから、そこだけ注意しなきゃいけないんだよな。で、こうやって普通にさ、ごめん、芋食いながらだからあれなんだけどさ、スターポイント溜まってってる、ちゃんと。あ、溜まってってる。地味に溜まってってる。おー、危ない。おー、うまっ。わー、さすが私でございますね。これ、ジャックとハンマー、どっちの方が効くんだ。あー、間違えたし、もう腹立つわー、マジで。もういいや。ほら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 。あー、ちょっと待って、なんでー ?1、3使って1。カッスカスやん。わー、もうバレた。次々ジャンプとか覚えてた方が良かったかもしれないですね。どうしよう。じゃあ、パラレラパラレラ。ほい。あ、ちょっと、なんかマジで A ボタン効かないんだけど。なんか全然回パートくらいからさ。違うってー、うわー、わわわわわわ、パラレラパラレラ。うりゃ、5。あ、十分十分。ふハラタツワーマジで本当にハマジでハラタツワーむかつくおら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 おりゃーゴーナイスふんあーカッチンカッチンやぞ通ってしまったら動けませんから水鉄砲でピュッピュッピュッてか水あれだよねでもさピュッてあそっか吐き出し切ってるから大丈夫なのかこれ繋がったままだったら多分俺の体がとかあのオプクの体がカチカチやぞってなるとこだったよねあぶねあぶねでこうなってしまったからにはどうしようかなまあでも全部が浮いているってあーそういうことですねじゃあ行きましょうはい行きましょうピーポン、ピコピコン、ピコンピコン、ピコンピコン。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、本当に、なんか、全然ボタンが反応しないんだけど、マジで、なんなん？もういいや。言い訳しません。言い訳しかしてないけど、まだいけるな。お、おやった、攻撃力アップ。ここで A ボタンをミスるわけにはいかない。さあ、頑張ろう、頑張ろう。いくぜ、100くらいくらい、オッケー、12、まあいいでしょう。ってことは、次のターンで終わる？次のターンで俺665だもんね665は違う65だから11だねなんでだよお前ずるいやつやな0秒で回復しやがったこれバカってあれ本当にもう踏み潰してやったんだボッコボコだおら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 ドフンおら6でちょっとあんまり使いすぎるとあれなので一旦優しく優しく優しく大丈夫お腹がお腹あの王冠がお腹に刺さるとかそういうきつく仕様はないあ大丈夫、ね、よかったよかったじゃあ、くるくる回っといていただいて、くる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 。分身の術ってなってるところ申し訳ないんですけれども、全くもって無駄だっていうことを、教えてあげましょう。身をもって教えてやるわさ、星の降る夜、雨夜。イモク。で、なんか20分で倒したらとかって言ってたけど、このままだとあれだね、10分ちょいくらいで倒せそうだね、このペースでいったら、ポコッと。はい、ポコポコ。ポコピー、ポコピー。オッケーオッケー。で、13でしょで、これでまず、とりあえず3与えるでしょピーピーピー、プーン。じゃあ、この次のターン何もしてこなかったとか、あれを、そもそもお前、オプション全然出してこないじゃん。なんでだよーずりっと、ほんま腹立つわ、こいつ。もうちょっとでっていう時に限って、こう、なんか、ムカつくわー。何してくれてんの本当に。そんなんすると、水鉄砲発射するよ、本当にもう。バブル光線であんま、威力60で新たに素早さ下げてやっかんな。無駄ーあー無駄ー無駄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 無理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 無駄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 する。無駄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 ピーおばちゃんの無駄無駄舐めんなよ、本当にもう。うわぁ、また分身ブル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 で。で、分身した時の攻撃力はなんだっけ ?8 とかだったっけどうでもいいや、もう8とか。8とか4とか3とか。なんだっていいっすよ。337拍子で攻撃してくるがいいわ。はい。で、水、あ、水の余りってのも良かったかもしれない。ちょっと選択肢としてありだったかもしれないですね。なんか今回普通にボタンがまだ、さっきよりも2回多く押せたんだけど、どうでもここ、あえてナイスー落ちてこい、落ちてこい。でも4なんだよな。ふっなんでだよまた2ターンかめんどくせえな。そしてもう威力がねえんだよ。威力がないというか、あれがねえんだよ。おりゃ、おしょう、3、じわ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 、
じわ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 書いていると、僕は、防御力アップ、さあお前攻撃してこようが全くもって無駄なんだよ、うーら、撃て、でもせっかくまじないで防御力アップをしたのに、意味がないと。腹立つわー、腹立つわー、マジで。課金、オッケー、じゃあ行きましょうか。さあ、往復、じゃあ、ど真ん中ファイヤーヒット、オッケー、いてい、おりゃ、俺の賭け勝ったぜ、焼き鳥チキンライス、なんでだよ、なんでだよ、やばいってこれは、これはマジでやばいって、やばいよ、やばいよ、おら、あと一発、無駄な抵抗あがきはよしなさいよ、うわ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 、お前がそんなことをいくらやったところでな、もうバレてんだよ、お前の息が臭いことは一番奥からプンに酔ってやがるんだよな、本当にもう。ということなので、プンプンに酔ってやがるから、そんなお前にプレゼント交流してやるのは後ろアタックだ。さよなら、バイバイ。やきゃむ、おっしゃ、オープク様、神様、ありがとう。おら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 、42。すーげえ、一番くれんじゃん。おー。最後の星の星がアクッパ様。マジですごくない ?3 分の1を2回連続だってよ。3×3 で9分の1をあっちだってことでしょ、これ。わかんない。ごめん、数学はもう、とっくの通り、捨てて逃げたからわかんないんだけど、これ、やば!これはもうあれでしょ、グッドボタンとチャンネル登録もんでしょ。ありがとう、皆さん。ということで、このまま行こうと思うんですけれども、まあ、とりあえず、芋食うか。うん。芋、うま。うん。そう、ダイエットも無理かな、さつまいもはね。うん。じゃがいも、さつまいも、白米食うのがどうしても我慢できませんみたいな時っていうのは大丈夫ですね。うん。オッケー。ちゃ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 ーちゃーちゃーちゃーステージクリア、 ありがとう。地の果て忘れさせられた。はい、7人。で、これでまだセーブし続け、あ、違うわ。これあれだ。最後なんかしょうもないワンシーンを見せられるんだ。なんかノスタルジックなさ、ピーチ姫とティンクがお星様を眺めているっていうね。おー、横にお星様がいるのに。どうしてるかしら、私も生まれた瞬間頑張れると、あ、わかったのに。好きで大丈夫ですよ、それ見ないで、頑張ってるんですか、マリオさんと一緒に死にましょう、今が美味しいから、もしかしたら、みんなに読んでみましょう。そうそう、ティンクありがとう。なんか、こんな実況をさ、ずっと聞かされてる視聴者さんの身になってみて考えたらさ、全くもって休む暇がないから、大変だよねって思うよね。まだね、小島店員さんの方がゆっくりと実況してるよね。あれってお話することは何もないわ。そうなんだよね。普通にさ、愛の告白を何回も何回もやってたらいいんですよ。女性の恋愛っていうのはさ、加点式なんですよ。男性は減点方式だけどさ。まあ、一発目のね、まずその、壁をクリアしてないとダメなんだけどね。なんで壁クババよ、我が輩がピーチ姫、楽しく。楽しいっていう言葉をもうちょっと詳しく教えてあげよう、差し上げようかしら。ここも早くマリオ迎え来なければなる。おのれマリオめ。カメクママよ。ジョジョジョちゃんとも配置しろ。クッパでマリオホームさってやるのだ。クッパでマリオホームさに去ってやるのだってのは面白いな。俺ども、逃げ出さないでピーチ姫を縛り上げるのだ。おっぱいとお尻をまた下げ、うわー、ただの SM プレイ。なんだ、ポコポコポコ、年、バッチ。ティンクー、お爪ピックピキ、ミキピキピー。いやーん、バイバイ。チャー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 、私の名はダル。マリオくん、よくぞここまで来てくれたね。これで君は7人の姓を足してたことになる。だから相変わらず星の数え方は2なんだよ。だってさ、連続数値とか言ってたのにさ、これ星は7星とかじゃなくてさ、2なんだよね。面白いよね、ピーチ姫を助け出すためにも。これ普通に戻らなきゃいけないのか。なるほどね。マリオのプサパーが7になった。そしてお星様にという技、敵全体を星に変える技だぞ。で、何、星の星が、数が、あ、てか星の星の何、後継人とか、あるいは星の国のその数を増やすために、敵を星にすることによって、ああ、お前らよくぞ来たぞ、みたいな、そういう感じにさせたいってことなのかな。すごい綺麗だね、こいつ以外。よっしゃ、じゃあ、戻りますか。でも、戻る道中、別にね、なんか何も多分面白くないというか、見てても仕方がないと思いますんで、じゃあ、一旦、キノコワールドに戻るまでカットしましょうかね。はい、セーブもしたことですね。では、一旦、後ほどお会いしましょう。チャオ。はい、戻ってきました。ということで、早速、戻ってきたら、これ、やっつけアタック。あ、でも、先制攻撃を当てなきゃいけないって、なかなか難しいかもしれないですね。ということで、まあ、仕方がありませんので、とりあえず、じゃあ、ポストオフィス覗いて手紙を読んで、元気もりもりにして、
旅に出ましょうか。はいはい、こんにちは、マリオさん。新しい手紙取れてますなぁ。ピンキーちょうだい、ピンキーちょうだい。あー、いらないお前の手紙読んだ、爆発ボンボン。他の手紙読みましょう。はい、ピンキー、ピンキー、ピンキー。ブルース、またブルースろくでなしブルース、スキャン、あー、キム、スキャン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 、このお前はかたしも、何の中身もない、クソみたいな手紙だったな。何にも伝わらない。で、好きだから何みたいなね。好きだからどうしてほしいのってね。はい、どうぞ。って。ふにゃー、僕もらん。いつもごつごつが飛んでいく。パレットさん、僕はよくある。パレットさん飛んでいくのはよくの話したいです。パレットさん、怪我なくしのお話に願う。お様に願ってます。まあ、これからパレットもお星様になってから安心して。まあまあ。えママいたんだ。まあ忘れそうか。赤ちゃんだもんね。だ心配してたよな。で、お母さんはどんな人なの？頼れる人。あなたを探してキノコタウンを通った時に噂になってたのを聞いたの。絶対に大丈夫だって信じていたけど、本当に無事でよかった。続けていただいた方にもお礼を言って、元気で帰ってきてね。はい。他のお手紙は、あ、ポコピーね。で、またポコナじゃん。あ、フライト、誰？フライトって。フライトって誰よ？飛行機フライト？何かの口が。ジョナサン。あ、ジョナサンって。そんな裏切り者を周りの中と約束しやがって、じゃあ約束仲良くしやがって、絶対に許さないからな。ホタパコピーってふざけた名前だときに、これパコピーって呼ぶからな。パコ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 。お前の真のザラにもクッパサーバーを倒してみろ。そしたら許してやるな。事務隊のフライト。お前も裏切り者じゃねえかよ。クッパを倒したらいいって、裏切り者ナンバーワンじゃねえか。やば。なんかこう、私は常に強い者の味方か、味方だって、ブリブリザイモンみたいなこと言ってやがる。やっばー、あいつ、フライトね、覚えたぞ。で、令和の虎に出てきたやつは、令和の虎に出てきてやばいやつは、フライトってやつですよね。なんか最初になんかボードゲームやりたいとか言ってたけど、なんか気の抜けたこと言ってさ、で、メンサ会員ですとか、じゃあメンサの会員になれるレベルですとかって、なんか調子こいたこと言って、バーガタバラやってね。ということで、チャーラーピンチで頑張ると、ですか、ピンチで守るで、ピンチになる、受けるダメージが半分になると、ピンチの段階で受けるダメージが半分になっても仕方がないんだよね。サインちょうだい。ん？あ、うん、なんだかちょっと恥ずかしいもんね。そうだわ。代わりというか、サイン最初、水晶玉をもらってきていただきたいのと、妹のサンデーラ、カラカラタン、マリオ、よろしくお願いしますね。わあ、もう、めんどくさいわ。もういいわ。なんか、交換条件突きつけてくるやつってめんどくさいよね、本当に。うん。スッと受けてる。だから、やった人に、なんかね、貸し借りじゃないけど、そういうのがあるからっていうので言うんだからいいけど、なんか、初めからそういう交換条件突きつけてくるやつって、まあ、めんどくさいよね。どうしようかな。保険コイン、たくさんのダメージを受けたときほど、どうしようかな。39個あるからね。ハートスイートオール。おー、なるほどね。攻撃ごとにマリオの HP が1か、1か。今だ、フラワー節約。でもフラワーは別にそこまでゴリゴリ使うわけじゃないもんね。ってことは、回復、でもな、今回復しても仕方がないしな。何がいたの？ビリビリーン、ビリビリーンね。で、ハートテール、フラワーテール、HP 見える。まあ、クリオがいるから、クリクリするからいいかな。ハッピーフラワー、現る、いつも元気。ん？あ、なるほどね。あ、いつも元気いいな。でもたまーにラッキーやっぱいるな。たまーにラッキーはいいね。うん。たまーにラッキー。で、ピッキョロン先制されない。先制攻撃っていうのは、まあでも一応フラー節約。まあいっぱい持ってるから、やっとこうか。じゃーれーん。おじさん、交換してっていう残り9個。9個か。9個。ってことは、じゃあ、ハッピーハートとかの方がいいかな。はい、オッケー。じゃあ、よし。さあ、これをゲットして最後に、いいよいいよ、いっぱい交換してってあげよう。じゃーれーん。はい、もらいよ。あ、なんだ、全部なくなったことを指して、もっと交換しようよって言わなくなってやがる。優しい。30個で、たまーにラッキーをつけるためにはどうしたらいい？フラワーフーラーもいいかな。フラワー節約。あ、6個もいるんだ。なんという。たまーにラッキー。たまーにラッキーが3なんだ。なるほどね。ピッキュロン A。オッケー。じゃあ、これでいきましょう。デッキ、あれ？あ、出た。よし、じゃあ、さっさと行きましょう。ということで、じゃあ、星のワールドに行くことができたら、一旦そこまでっていうところかな。とりあえず多分、なんかそこに行くまでになんか超めんどくさいことが起こったような気もしなくもなくもなかったはずだから。よし、じゃあ、くるくる回って、で、ここ登っていき、あ、ちょっと待って、なんかある。どっかにあるな。ここら辺か？違う、こっちの方はないよね。でも、今更星のかけらでも、手に入れてももう欲しい星のってはバッチもないしな。よし、やっぱ外そう。やっぱり外してズンズズン。ピンチでラッキー、ピンチでラッキーよりもたまにラッキーがあるからいいか。じゃあクルリンサーチも外して、そうすると、あ、結構つけれそうなアイテムが増えるな。とは言いながらも、やっ
っぱりあれだな、もっともっとなんか欲しいよね。ナイスで防御、浦和2位でつけれそうな達人、達人とあれだね、一か八かをつけておくといいのかもしれないけれども、とりあえず貫こうか。防御力がある敵と戦うのはもうちょい先か。そうだよね。しかもあれ、なんかあの、ノコノコエースさ、防御力3だもんね。しかもトゲが頭についてっからジャンプ攻撃もできないしね。あれ、解放したはずなのになんか全然いないぞ。マリオよ、わしの声が聞こえるかい？なんか、第1、第2パートと比べて急に星の声が高くなってる。サルセも対抗できる？めっちゃ声高くなってる？ただの裏声？ちゅるちゅるちゅる。これを俗に言うスターロード、もしくはレインボーロード、星の国で会おうぞ。トゥルルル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 で、あれでしょ？あの、星の番人たちがいるんでしょ？ここにね。ちゃちゃん、ちゃちゃん。で、あ、ちょ、あっと。普通に戦っちゃったわ。エルモス。だよ。わー、超分裂してる。そうか、普通に攻撃したら分裂する系女子だったっけ。青白い炎が不気味な人玉のお化けだ。最大 HP10、攻撃力は4。冷たそうだけど炎だから火の攻撃が効かないよ。攻撃すると分裂していくんだ。でも攻撃しているうちに強い手で攻撃してくるんだ。その時のダメージは3だよ。水の攻撃がよく効くからね、燃やされないうちに倒しちゃおうよ。はい、了解です。いきなり仲間攻撃されてんじゃねえか。頑張れ頑張れ頑張れ。ふぅー、あっちーあっちあっちちろちあと分裂したやつは攻撃力がある。あ、じゃあ HP がそのまま分裂するんですね。了解了解。まあいいや別に。あっちちょっと、あれなんか全然 A ボタンが押せない。どういうことだ。あっちちょっとちょっとちょっと。えタイミングが下手くそなだけ。あれでもバブルボブルの時は普通にできてたのに、なんでだろうな。まあじゃあとりあえずボーンとくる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 ボーンと。全体攻撃。あっちょ OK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 。これがしたかった、これがしたかった。ただなぁ、一気に2体に増えよるからね。まあいいや。とりあえずでも倒すと、そうだよね、そうだよね。よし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 。で、あっちあっちちょっと、本当に下手くそだわ。本当に下手くそ。と、いっとし、OK、行こう。で、Q! で、2。とりあえず、もうこっから先はオプクになっていきましょう。ちゃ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 、オーケー、ナイス。じゃあちょっと気持ち早めなんですね。うん、ちょっと早めに活かしてあげるのがですね。あ、もうちょっと指の動きを早くして細かくで、あそこスポットをなぜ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 しておくとオッケーということですね。オッケー、じゃあ行きましょう。コイン焦っていくボインどこまでも。で、どっかに出てくるんだけど、クイーショとクイーストついて普通に戦っちゃいました。これ全体攻撃の時はあれなんだったっけ。まあ、とりあえずジェット噴射してみましょうか。ピッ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 。あーもう、押したのねー。残念でした。また聞いてね。うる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 。あ、なるほどね。全体攻撃の時は普通にダメージを食らってくれるんですね。オッケー、じゃあエルモスしましょう。これちなみにさ、炎は食らうのかな。わっちょい、大丈夫。オッケー、じゃあ炎は食らうのかなと。炎は食らうんだけど、違う。俺が言いたかったのは、踏んだらダメージは全く相手に与えられないのかどうかっていうのが聞きたかった。うん。まあ、誰も聞きたくないけど、別にそんなこと。で、もう一体くらい出てくるんだけど、長えな、この星、さすがスターロード。で、こいつらあれでしょ、どうせ万人かなんかなんだろ。ほら、かかってこいよ。おいで。なんでだよなんでだよなんで無視するんだよ、おかしいだべ。じゃあ、あえて。違う。空気読めし。じゃ、スターポイントを稼ごうと思ったのに。あー、怖っ。えぐ。かわいそう。よいしょ。まあいいや、スターポイントどうせこれでアップするんでしょ。うわー、すげえ。ギリギリだったな。ギリギリチョップ。だいたいそんな雑誌をめくったってダメよ。ため息ついちゃうわ。ほい。ちなみにこれで攻撃できるのか、それとも全くもっとダメージがダメなのか、ちょっと試してみましょう。おぷくぷくぷく、みぷくぷく、あーダメでしたー。やっぱり火はダメなんだな。ビリビリはいけるけど、あれなんだな。よいしょー、甘いねー。気持ち早めー。砂糖甘めー。重め。くるくる回れ。よし。ピケポンのポンポンポン、お腹ピューン。オッケー。よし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 。ください。ちゃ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 、はい、着いた、到着。
誰、おお、出迎えてくれてありがとうございます。じゃあじゃじゃーん、とりあえずしますからね、しますよ。それでは問題いきましょう。で、問題です。クリ、2つペン、え、1つかよ。あれ、さよなら、終わったわ。もうカスカスやったわ。とりあえずじゃあ、キノピオハウスなのに店員さんは欲しいと、なんかチェーン展開でもしてるのかな。うん、オーナーが別にいる感じがするよね。まあ多分ね、FC 本部はあれだよね。大魔王キノコクッパだよね。よく眠れましたよ。はい、お気をつけていってらっしゃい。行ってきまーす。で、あとなんかお店でもあんのかな？とりあえず、ここはどこで何をしたらいいんだ？なんかスターライトかなんかに乗るんだよって、なんか星のカービィかよって話だけど。でも別に、そう、なんか役に立つようなアイテムないね。じゃあ今んとこいらないか。で、あっち登ってったらダメになりそうだから、人としてダメになりそうだから。とりあえずこっち行って、こっち、あ、ちょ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 、なんかすごいコントローラーが。あれ？こっちで？違うな。人としてダメになりそうなのはこっちだった。あ、ダメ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 。行かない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 。帰れ。さよならさよならさよなら。じゃあもっと俺は見たいところがあるんだ。あの登った先を見てみたい。あなたの体を登っていた先を見てみたい。ぴょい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 。ふいっと回って、ふいっぴょいぴょいぴょい。で、ぴょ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 。あ、違う違う違う、あれこっちじゃなくなっちゃった。ドピドピしすぎた。で、こっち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 。こっちはなんかあるのか？わー、これなんていう名前だったっけ？ほっとしました。あとはすい、全く持ってくる価値がなかったね。ごめんみんな。ただの時間の無駄遣いだったわ。腹立つ。あー。じゃあ仕方あんめ、行くか。ぴょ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 。シュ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 。ちょっと待って、一緒に乗るのがオプクライドは嫌だな。じゃあ、クリオライドで行こうか。クリラーイ。さあ、皆さん、こんな狭いところで何をしているんですか？マリオよ、よくぞここまで来てくれた。いよいよクッパ城に乗り込むこ、ギャブギャブ。さあ、わしら7人が力を合わせて、お主に最後の技を授けよう。スターフラッシュ、いやよ、いやよ、いやよ、もんじゃダメ。そこはお腹。オッケー、さあ行こうか。何かが出てくる。まるでクッパジュニアが乗るやつのような感じがするけど大丈夫。実は、こいつら、グルだったとかそういうオチにならない。大丈夫だよね。さあ、高い天空にある私。なんか、わしらは常にそばにおるみたいな、May the force be with you って発信しますか？もしもし、あたし、元気元気。さあ、行こうか。チャラチャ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 。だいぶ激しいよね。あ、なるほどね。流れ星の正体はあれなんだね。うん。そういうことだったんだ。知らなかった。じゃあ、マリオに流れ星、マリオが流れ星だったらさ、お姫様じゃないや。願ってたって仕方がないよな。キノコケーキー、何、キノコの里、タケノコの山ってか。逆、めちゃめちゃ飛ぶやん。あんな遥か天空にいるのに、この二人よく酸欠にならないよね。こんなさ、なんか超目立つ乗り物に乗ってるのにさ、ね、全然さ、なんか本当にスターウォーズのあのデススターに乗り込むみたいな感じだった。ステージで対決大マップか。ていうかこれがあるんだったら初めからピーチ城にそもそも乗り込めよっていう話じゃね。キノコ城だけピーチ城だけ忘れたけどさ、わー、クッパジュニアがいっぱいいる。ちょコントローラーがなんかすごいグワグワいく。どうしようかな。じゃあ、なんだこれ落ち、速攻落ちたら溶岩、マッチッチーのチーになるとか、そういう落ちかな。ピョンって、いや、いけないのか、いけないのか。え？これどうしたらいい？こっちに行くと？ああ、なるほどね。こっちに行って、敵がたくさんいるんだよ、きっと。じゃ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 。いるねー、いるねー、いるねー、いるねー。うわー、ちゃばい！あ、痛い。おーめー、早いな、さすがエースだな。トゲノコエース。パッパッパッペーとふっ、うわー、くその役にも立たねえやつが味方にいるぜ。マジ勘弁してくれよ。さあ来い。来るなー。なんだ、仲間呼んでくんのか。お前も HP 減っとけ。しかもお前も仲間呼ぶのかよ。うわー、8めんどくせー。うわっ、ちょっ
ていい。よし、オッケー。仕方があんねえな。リバーソース。くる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 。回ってこい。あ、仲間呼んだら一旦中止なんだ。え、違った。仲間呼んだら、じゃあ、こいつら無限に仲間呼んだら無限脇じゃねえか。ただの無限脇じゃん。マジかよ。てか別にこれどっちでもいいのか。どちらにせよ与えられるダメージはこうだもんな。うわー、あと2ターンかかんのか。まあ、いいや、どうせもうすぐなんか進化するわ。うん、不思議そうから不思議バナになるわ。うーりゃ、うーらかーん。もう一丁、うーりゃ。たまりラッキー。これいいな。たまりラッキーやっぱいいな。これであの、なんかクッパの技とかもたまーにラッキーとかなってくるとすっげーんだけどな。そろそろ仲間呼んでみんな。あれ？それともあれかな、選択肢で仲間を呼ぶのってもう、こいつらも実は FP があってとかっていう話は、一旦嘘です。中止します。しかもマックスで来るんだよな。あ、いいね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 。これで3以上攻撃力が上がってたとしたら最高。ぷっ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 。オーケー、ベースタチオージャストモーメント。ジャースト・ベネフィー。オッケー、15。次で進化間違いないですね。ってことは、いろいろド派手にできるってことだね。ありがとうございまーす。あれ？あ、もうゲット。どうしたね、これ。え、何もできない？やーやー、不自由野郎でも俺は自由だぜ。ヒャッホーなんですが、時間もそこそこいいところだね。まあ、カット含めると30分くらい経ったというところなので、一旦戦ポイント見つかりましたね。そこで終わりにしましょう。ということで、次回からクッパ編ですね。ゴリゴリに乗り込んでいきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録ボタン、グッドボタンを押してお楽しみください。ではまた次回パートで会いましょう。ではまた、バイバイ。